で、まあ、個人的に僕が好きなのはこの、中で分かれてて、こう骨が見えてる、もう中身が丸見えなコレクションが僕は結構気に入ってて、中でもこのギャラクシーセンター個人的に一番のお気に入りですね。お疲れ様です。バーナードです。今日はポップマート Vlog、 今週はちょっとね、7月最後の週ということで、ポップマート Vlog ウィークみたいな感じになりそうなバーナード Vlog です。で、今回もちょっとポップマートジャパンさんから、こちらご提供いただきました。じゃじゃーん、これ見てください。この袋ショッパー、これ 前回のポップマート Vlog で自分が紹介したユキのシリーズのキャラクターがデザインされたショッパーに入ってます。これもちょっと後ほどこれ何なのかをね、ちょっと説明したいと思うんですけども、まずじゃあちょっと早速このショッパーの中ですね、ご提供いただいたこちらです。ちょっと今回は大物ですね、だいぶ。よいしょ、じゃじゃーん。これすごくないですか。今回はちょっとね、ユキのエボリューションシリーズ、全く新しいユキのシリーズですね、まあ、4作目ですかね、こちらですね。こちらご提供いただいたので、まあ、今回はちょっとこれをがっつりと開封していきたいと思います。で、ちょっとその前に、今回ね、このショッパー、そして実は中にまだいまして、ショッパーとこれがユキのデザインが、印字されたハンドジェルですね。ユキデザインのハンドジェルと、こちらポストカード、めちゃかわポストカードが入ってます。で、この、ノベルティグッズなんですけども、7月30日スタートのキャンペーンで渋谷パルコ店で、ノベルティユキのノベルティグッズがついてくるキャンペーンが始まると、ちょうどこのVlogアップしてるのは29日だから明日ですね。明日からの渋谷パルコ店での、お買い物で、ポップマート商品購入いただいたお客様にノベルティプレゼントキャンペーンがありますというところでして、で、このまずこのポストカードですね。ポストカードに関しては、ポップマート商品をご購入いただいたお客様全員にプレゼントということみたいです。で、ポップマート商品を3000円以上購入すると、先ほどのこのショッパーとポストカードがもらえるということですね。で、このめちゃかわな、めっちゃ可愛いハンドジェルなんですけど、これに関しては、ユキシリーズの商品を、1万円以上お買い上げて、これが、まあ、さっきのショッパーとポストカードに加えてハンドジェルが、プレゼント、ハンドジェルもらえるという感じのノベルティになってますので、まあ、何か買い物しただけでもポストカードがもらえるっていう、ね、非常に、楽しみなノベルティになっていますね。で、まあ、数に限りがあるので、ちょっとあらかじめご了承くださいというご案内がされていました。いやー、いいっすね。このユキのシンプルな可愛さ、いいですよね。このハンドジェル、ちょっと僕も、がっつり使ってみたいと思います。まあ、今回渋谷パルコ店7月30日からのキャンペーンはそんな感じで、で、ちょっとね、今回、ちょっとメインはこっちで、で、僕、おもちゃ開封をちょっと専門としてやってるチャンネルではなくて、なんか結構ね、じっくり開封しちゃうんで、この間も2箱ポップマートのね、フィギュアを開封しただけで、10分を超える動画になってしまうっていうね。なので今回ちょっとボックスなので、ちょっと今回はできるだけ、サクサクと皆さんに、なんかお見せできるようにちょっと心がけたいと思います。まあ、本当ちょうど前回の Vlog でユキの、2つですね、開封してて、本当にタイミングがすごいなと思ったんですけど、ユキはね、非常にこう、まあ、ザ・デザイントイみたいな感じで、非常にアーティスティックなデザインの、まあ、ソフビですね、ソフビ怪獣ユキという感じで、で、コンセプトとかね、いろいろ詳細とかね、概要欄に貼っておくので、作家さんの
かインタビュー動画ショートムービーみたいなやつをツイッターに上がってるので、そちらもぜひぜひチェックしてから見るとちょっと楽しめるかなという気もしますね。うん、でまあ、今回そのエボリューションっていう、まあ、名前の、まあ、新シリーズなんですけども、今回そのユキの成長っていうのがテーマみたいで、これまでのシリーズですね、まあ、ここに1個あるんですけど、ちょっとねまたね造形が若干変わってるみたいなんで、ちょっとその辺も注目して見ていただければなと思いますね。いやちょっと楽しみですね。早速開けていきたいと思います。ちょっと待って、これどう開けようかな。ちょっと待って、これここから開ける感じなんですけど、なんか見栄えよく開けたいですよね。ちょっとカメラの位置をこれぐらいがいいかな、ちょっと暗いんですけど、早速開けてみたいと思います。よいしょ。わあ、めっちゃ色鮮やかと、なんていうんだろう、この淡い感じ、淡くて色鮮やかな感じですね。箱も一つ一つちょっと見ていきますか。じゃん、色鮮やかでいいですね。ラインナップはこういう感じで文字で書いてある感じですね。うん、いいね。ちょっとラインナップ画像も出しておきたいと思います。いやめっちゃ可愛い。じゃあ早速、もうちょっとねもううだうだしてると何分になっちゃう、何時間とかになっちゃうかもしれないんで。さあ、というわけで準備ができました。もうこれどんな開封の仕方って感じなんですけど、もうボックスを今縦に置いてます。もううちの私のこの小ステージのスペースではちょっと横置きで開封をしていくのが困難と判断したので、ちょっと縦置きにしてここからどんどん取っていこうという感じでございます。うー、ジェンガみたいですね。よいしょ。さあ、じゃあここから一つずつサクサクとねちょっと開けていきたいと思います。うー、なんか緊張しますね。ユキエボリューションですね。じゃあいきます。では今回は12種類で、まあ、シークレットも入ってますというね、シークレットもあるかもしれないということで、まあ、いつものポップマートのスタイルですね。じゃあ開けていきます。さあ、せーので、よいしょ。おお、いきなりすごいの出た。いきなりめちゃめちゃすごいカラーのが出ました。お、ちょっと見えるかな。マジックナイト、マジックナイト、もうその名の通りすごいですね。マジックナイト、めちゃめちゃギラギラしてます。光の当て具合によって若干ね、色味のグラデーションがちょっと変わる感じが非常にこうアーティスティックですね。あ、本当にちょっとなんか形状が進化してますね。ちょっとね、前のこの間開封した雪と比べると、あ、進化してる。ちょっと気持ち大きくなってて、手には爪が入ってて足も出てきてますね。これ面白いですね。シリーズをごとにこうちょっと進化していく感じを楽しめるのが雪みたいですね。さあ、では続いてはよっ、うわ、すごいこれすごいですね。これ、いや、めちゃめちゃ集合してます、お集まりしてますね。これはコーラルですね。めちゃめちゃ集まってます。いろんな雪がね集まってました。でこう半分こう中が見えてるような状態でございます。めちゃめちゃデザインっぽい、デザイントイみたいなというか、デザイントイなんですけど、めちゃめちゃいいですね。もうこういうのたまんないですね。うん、いやいいね。背中も非常に造形がしっかりされてますね。3つ目いきます。よいしょ。いや、めちゃめちゃワクワクするデザインですね。もうこのすでにもうやばい、もう芸術心をくすぐる。よいしょ。おー、来た。これは、アイランドじゃないですね。今見たら、クワイトってこれ、あの、赤道ですよね。英訳合ってるはずなんだけど、赤道エクワイトって赤道ですよね。まあ、名前はとにかくなんですけども、まあ、これさっきの、同じコーラルと同じ感じで、中にぎっしり雪が入ってる。色違いですかね。
うん、デザインは同じ感じで色が違うような感じですね。後ろはこんな感じ。色の好みで言うと僕はちょっとこっちの方がなんかちょっとこうトロピカルな感じがしていいですね、うん、色のデザインは僕はこっちの方が好みかなっていうような感じです。さあ4つ目はよいしょよいしょ、うおーすごい、これはまたこれすごいですね、ポーラーナイト、ポーラーナイトですね、これすごいですね、これはなかなかこう、まあ、中のこうね雪の中身の部分がこう半分見えてるようなデザインです、まあ、こっちから見たら普通の雪のデザインなんですけど、まあ、よりこうすごいですね、中がもうさらけれてるような、まあ、骨意外とね、まあ、ソフビ怪獣なのでしっかりと骨組み、内臓、まあ、いろんな部分が細かく造形されてますね。後ろ姿はこんな感じ、真っ黒ですね、ちょっとこう光沢がかった黒っていう感じですね。次が5つ目です。さあ何が出るでしょうか。よいしょ、形は一緒なんでね、もう出さないとわからない。よいしょ、おこれはまた中身ぎっしり雪。さあこれは、これいよいよ出ました、アイランドですね。これがアイランド、この3つはなんかちょっとダブったとこう見まがう人もたまにいそうですけども、微妙にこう色味がねどれも違って三者三様あるのでいいですね。造形は一緒で、まあ、色が違うような感じのデザインになっております。では6個目ですね、ちょうど半分ですね。もうこれこの時点でめちゃめちゃお腹いっぱいですけど、大満足なデザインですけど、まだまだ続きます。よいしょ、うお来ました、今回の目玉じゃないですかね、がっつりこうお腹ががっつりと雪の内部が造形されているデザインですね。これね、これ今回多分結構非常に、まあ、お目玉デザインというか特徴的なデザインですよね。今までの雪シリーズではまずなかったこの、まあ、中身が、ね、見えてるような感じ、ちょっと人体模型的なね、こっち側は非常に色鮮やかな雪のデザインで、こっちはもう めちゃめちゃがっつりがっつり中見えてますね。でも色使いが可愛いから、そんなにこうおぞましい感じはしなくて、まあ、非常に可愛らしく感じるようなデザインです。ちなみにこれがモーニングミストみたいですけど、これ名前、これ一個一個ちょっと作家の方にそのネーミングの意図するものを聞いてみたいですよね。どういう意味でモーニングミストなのかさっきのポーラーナイトとかね、アイランドとかそうですけど、名前の由来をちょっと作家さんに聞いてみたいところでございます。7つ目ですね。いやーもうめっちゃ賑やかですね、ステージの上が。よいしょ、せーの、おこれはオアシスですね。オアシス、僕の大好きなロックンロールバンドと同じ名前のオアシスですね。おお、あ、なんか色味はこのぎっしり詰まったシリーズの中では一番好きな色味かもしれないですね。ちょっと後で全部あの並べたの見ていただきたいんですけども、このシリーズは4つ目ですね。 4種類あるんですね。めちゃめちゃぎっしり詰まってます。さあ続いて8個目のユキちゃんですね。よいしょ、お、これは、うわーこれすごい、これはギャラクシーセンター、まあ、名前相変わらず、これ俺めっちゃ個人的に推します、これめっちゃ好きかも、これいいね、なんか暗がりで光りそうな感じですけど、どうなんだろう。いやこれめっちゃいい、これちょっと個人的お気に入り。ちょっとね、名前は相変わらず、ギャラクシーセンター、ね、まあ、ちょうどセンターでこう真ん中は確かに分かれてますけど、
やーいいねこれすごい。あ、後ろもなんかもう色のグラデーションも最高。ポーラーナイトよりもこっちの方が好きかな。わーいいね。さあ残り少なくなってきましたが、あと4つですね。いやここまで来たらもうどんなデザインが来ても美しく見えるんじゃないでしょうか。うわーすごいこれ。え、これめっちゃすごいね。これなんか、え、これ映像でわかるかな。もう光の、え、これ映像でわかるかな。これあの光の当たり具合で全然変わる表情というか、まあこの光の粒。これはゴールデンサンド、金の砂ですかね。いやー、これすごいですね。もう顔もうっすら顔のデザインは分かるぐらいの感じですけども、ゴールデンサンド砂ですかね。さあ残すはあと3つですね。どんどんいきますよ。さあいきますよ。よいしょ。お、これはめちゃめちゃホワイティン。すごい、なんだろうこれ。これパーヘリオも現実という意味なんですけども、もう名前はもう相変わらずちょっと細かく触れない感じなんですけども、いやーめちゃめちゃ綺麗。これは映像でどこまで伝わるかな。すごいんですよこの色、もうピッカピカ。なんかね、白の中にいろんな色がこううっすら見えるような塗装なんですよね。これすごいな。これもちょっと、これもギャラクシーセンターと並んでちょっと、押せる感じですね。残すところあと2つです。ちょっと寂しくなってきた。さあラスト2つ、残るは2つですね。さあ、お、シルバーサンドが出ましたね。これは本当にさっきのゴールデンサンドと並べるといいコンビですね。シルバーもまたこうすごいきめ細やかにこうキラキラと流浄が中に入ってるような感じで非常に素晴らしいですね。うん、ゴールデンといい勝負。ちなみにカードはこんな感じ。シルバーサンド、いいね。さあ残すところこれが最後の1個です。さあ開けていきますよ。どんなデザインかな。きたー、これちょっと待って、これ一番いいかも。ポーラーデイ、あ、今回ちょっとこれ一番いいかもしれないです。なんか本当に人体標本みたいな。雪のこうなんか人体模型みたいな感じで、いやーいいね。なんか色使いがこうこのシリーズの他の雪とちょっとひときわ違う感じの色合いのデザインですね。まあ、中はすごいことになってますけども。まあでも後ろも可愛いですね。色がこうピンク、黄色、青とこう、淡い感じの色で構成されてます。いやー可愛い。これぞデザイントイ。いやーちょっと全て開封が今終わりまして、じゃあちょっと一旦ボックスの方を片付けまして、さあこんな感じで揃いました。いやすごいな、すごいですね。ポップですね。まあやっぱすごい目を引くのはやっぱりこの下のこの子たちですよね。このアイランドとかのシリーズ、これやっぱすごい。インパクトはもうこの子たちですね。でまあ個人的に僕が好きなのはこの、中で分かれててこう骨が見えてる、もう中身が丸見えなコレクションが僕は結構気に入ってて、もう中でもこのギャラクシーセンターが個人的に一番のお気に入りですね。まあ上の4つも非常にどれも可愛くて、まあ、こういうね単色なんですけども、グラデーション光に当たってすごい綺麗になるような感じのもあります。というわけで今回はユキエボリューション
04ですね、4作目の雪のシリーズの開封&ご紹介でございました。さあちょっとまだ予定ですけど、次回の Vlog もポップマート Vlog になると思いますので、デザインといポップマート好きな人はぜひぜひチャンネル登録、もししていただけたら嬉しいですけども、引き続きちょっと次回もぜひちょっと見てほしい内容なので、引き続きバーナード Vlog の方チェックよろしくお願いいたします。というわけで本日もバーナード Vlog ご視聴ありがとうございました。さよなら。